び込みなどもありますので、今のうちに準備をお願いしますね。
せっかくだから模擬の野戦でもやるか。あんた邪魔する気満々じゃないっすか。
に立ってや。Thank you.
要なものを言ってくれ。それじゃ気をつけて。いいぞ、補給だな。それじゃ気をつけて。
だ。準備はいいか。雑魚団、ここで強化。マイ、セイ。俺の番だな。そんじゃま、次行くか。やるじゃねえか。はん。行くぞ。はっはっ。気だらけだぜ。今だ。来るぞ。頼んだ。了解です。はっ。俺の番だな。よし。よし。これで大丈夫ね。不足はねえ。
釣り場発見ですね。これかかったいい感じだな。まずまずだな。これかかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。これかかったいい感じだな。やった、大物だ。これかかったいい感じだな。まずまずだな。これかかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。これかかったいい感じだな。やった、大物だ。これかかった。逃げられたか。これかかった。逃げられたか。これかかった。これは期待できそうだ。逃げられたか。これかかった。いい感じだな。まずまずだな。これかかった。逃げられたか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 。これ
やった、大物だ。できそうだ。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。それ。かかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。それ。かかった。逃げられたか。それ。かかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。それ。かかった。これは期待できそうだ。よし、ゲットだ。それ。かかった。これは期待できそうだ。まずまずだな。
そういえばドア教官も帝都出身ですよね。うん、時々帰ってるんだけどね。みんなを案内してあげたいけど、今回は無理かな。大丈夫、私たちでやり遂げてみせますって。せっ、立った。俺の番だな。今だ。お、俺の番だな。よし、任せろや。もらったぜ。もう終わりかよ。これで大丈夫だ。お宝発見。
行くぞ。いいぜ。行くぞ。崩れた。程度か。お宝発見です敵です。皆さんご注意を。手強いぞ。気をつけろ。うなれ。今だ。来るぞ。行くわよ。立つ。ここよ。行くぞ。そこだ。いいぜ。ふう。いっと。崩れた。ありがとうクルト。助かったぞ。いえ。やった、大物だ。これ。
できそうだ。まずまずだな。これかかった。逃げられたか。京都駅経由西回りトラム発車いたします。お乗りの方はお急ぎください。
おはようございます。クメア教官お待たせしましたいらっしゃったんですね。先日のラマール州での演習、本当にお疲れ様でした。私が現地から去った後、ミリアムちゃんを探し出してくれて、列車砲も食い止めてくださって、なんとお礼を言っていいのか本当にわからないくらいです。任務の範疇でしたし、自分たちや第二分校以外にも多くの人が協力してくれました。その意味で少佐も含めたみんなの意思が活かせた成果でしょうそんな風に言っていただける資格なんてありませんが、あまり皆さんの時間をいただくわけにもいきませんね。ようこそデートヘイムデル、そしてデート中央駅へ。ジジカッカもいらっしゃっているので、鉄道憲兵隊の司令所にご案内します。2ヶ月ぶりか、リーン君にハーシェル君も。7組の諸君は新たな顔ぶれが増えたようだね。
こちらこそ。ようこそ、テイト・ヘイムダルへ。今回、テイトが演習地というのは戸惑うだろうが、基本は同じだ。早速、演習開始の報告を聞いて、特務要請を渡したいのだが。閣下、お待たせしました。2ヶ月ぶりですね。クロスベルではアルフィンと兄上が世話になりました。3ヶ月ぶりか、シュバルサ。ハーシェルは久しいな。先月初めから本校の軍事教官として出向していてな。今回本校1組の公安活動に同行する予定だ。トールズ士官学院本校特別演習の開始を報告します。同じくトールズ士官学院第二分校特別演習の開始を報告します。了解した。両校の演習の成功をお祈りする。
やっているようですが。ようこそ閣下、おはようございます。いらっしゃいましたね。そう来たかよ。おはようございます。知事閣下に皇太子殿下も。一組の諸君は1ヶ月ぶりかな。は覚えていただき光栄ですわ。温厚の諸君とはすでに何度か顔を合わせていてな。その意味で改めて第二の諸君に挨拶しようと参上した次第だ。エレボニア帝国政府代表ギリアス・オズボーンという、俗に言う鉄血宰相だ。ま、聞き飽きているだろうがね。ご無沙汰しています、宰相閣下。久しいな、ハーシェル君。思えば2年前の通商会議で初めて知り合ったものだが、それ以来政府機関への勧誘を幾度となく断り続けられている。新たな子供たちにも誘いたかったところだが。それは閣下、あまりおたわむれになられては。それ以来政府機関への勧誘を幾度となく断り続けられている。無論ただの冗談だ。第二の教官に就任したこと、今は祝福させてもらうとし。ありがとうございます。この人が鉄血宰相、クロスベル併合を推進した。ユーナ・クロフォード、警察学校からの編入か。クロスベル州出身者として頑張っているようだな。ええ、おかげさまで結構いっぱいいっぱいですけど。結構。そしてマテウス殿のご子息か。殿下ともども温厚に入ると思ったが、文武両道のようで結構なことだ。はあ、精進させていただいております。久しぶりだ、ブラックラビット。アッシュカーバイド、君の名もレクターから耳にしている。どうも。そいつは光栄っすね。そしてミュゼイーグレットだったか。仙台海援校の相談役、かねてより祖父上とはお話ししてみたいと思っていた。それを聞いたら祖父も光栄に思うことでしょう。よろしくお願いします。やはり聞いた通り、新たなトールズの7組、なかなか頼もしい顔ぶれだ。そう思わないかね、担任殿。あ、
同感です。久しいな、リーン・シュバルツァー教官。昨年末の主君式以来だったか。ええ、ご無沙汰しております。ギリアス・オズボーン閣下。この空虚。ま、挨拶はこの程度にして、皇帝陛下からの言葉を賜っている。トールズ本校第二双方、明後日の夜、王城と帝都庁主催の祝賀会に出席せよとの仰せだ。え、祝賀会、私たちもですか？ああ、もちろんだ。本校はノーザンブリアで、第二はラマールで挙げた功績へのねぎらいを兼ねている。バルフレイム級への招待は人数を絞らせてもらうけど、多分君たちは呼ばれるだろうから、そのつもりでいてもらいたい。おお、この上なき栄誉、なんという光栄な。帰ったら相談しなくちゃそれとは別に、リー、あなたが祝賀会で誰と踊るか、みんなが興味津々のようですよ。え？その意味でも皇后の憂いを立って臨むといいだろう。それでは殿下、知事閣下も。お疲れ様でした。例の件については後日改めてお願いします。了解した。存分に語り合うとしよう。それでは諸君、どうか頑張ってくれたまえ。やっぱり。Thank you.